軽く折りたたんだ状態で、もちろんちゃんと完全に畳めますけれども、こんな形にしてここにキーボードを乗っけるとですね、あら不思議と。こんにちは、戸田悟です。シンクパッドファンの方は来たーって感じだと思うんですけれども、 X1 カーボン箱違います、 X1 フォールド折りたたみモデルですね。裏真っ赤ですけども、早速開封しましょう。どんなモデルでしょうか。ワクワクしますね。いよいよ手元にやってまいりました、シンクパッド X1 フォールドですね。折りたたみパソコンということで、もう期待は高まるばかりなんですが、ちょっといろいろと辛口かつ詳しくレビューをしていきたいと思います。はい、さてまずですね、これ箱なんですけれども、箱がですねちょっとしっとりしていて、まあ、ピーチスキン風いいですね、そそりますね。そしてですね、こちらの製品もこの辺はですねピーチスキン風で、かつこちらこれ多分本革なのかな、ちょっと素材わからないんですが、本革もしくは合皮のですね、まあ革調の仕上げとなっていまして、でこのですねカバーはこう製品を折りたたみすると伸び縮みするっていう凝った作りですね。ということで、ちょっと詳しく紹介する前に、まずはですねスペックやら価格を見てみましょう。はい、ということで、ちょっとこれレノボのサイト、なんか iPad で写すと全然グズグズちょっと崩れちゃってるんですけれども、要するにですねサイレン化モデルですね、 Wi-Fi モデルとそれから 5G のモデルがあります。で、5G のモデルは38万円、 5G のないモデルは32万7千円からというふうになってます。まあこれクーポン付きの価格なんですけれども、まあさらに他のですね製品もあるんですけれども、まあ主に買うのはこの2つかなと。で、SSD の容量が多いモデルは512もあるんですけれども、もう少し高くなります。はい、で今回はちょっとこの2つにフォーカスしたいんですが、まあ 5G はもう ないしということで、サイレン化モデルでちょっとスペック見ていきたいんですが、まずですねこれ CPU なんですが、ちょっとこれ耳慣れないと思うんですけれども、 i5 の L16G7 というプロセッサー、これいわゆるですね昔で言う Atom とか、その後ですね M プロセッサーとか呼ばれた、要するに超省電力タイプの CPU ですね。ですからちょっと遅い可能性もありますが、まあ、僕が使った感じでは、まあ普通の作業にはそんなに問題ないです。もちろんビデオ編集とかには向きません。はい、ライトな感じの CPU を積んでます。で、メモリーも8です。で、メモリーは8のみの選択となります。で、SSD が、はい、これ M2 ですけど、PCIe 接続の M2 のプロセッサー、ストレージですけれども、256GB という構成になります。で、ディスプレイが有機 EL ですね。折りたたみなんで、もちろん有機 EL OLED ですけれども、2048×1537 の 13.3 型です。で、これですね、この、解像度がちょっとポイントで、これ縦横比がですね、まあ4対3と、ほぼ約4対3という形になります。後で紹介しますけれども、で、300ニットと。まあ明るさもまあまあまあという感じですね。で、付属のですね、AC アダプターはこちらですね。コンパクトなタイプの 65W で、Type-C の接続になります。まあ PD 対応ということになると思います。はい。で、まあ、あとはですね、もう製品見ていただきたいんですが、まあ、ワイヤレスも Wi-Fi6 対応してますし、お金ちょっと高くなりますが、5G にも対応していると。まあ、もちろんですね、今のところ 5G はあんまりちょっと使い道がないかもしれませんけれども、まあ、5G も使えるということになっています。はい。で、バッテリー駆動時間なんですけれども、4セルで、カタログ時の駆動時間が 11.7 時間という形になっています。カタログの重さはですね、973g。キーボードは 178g なので、これも後で測りますけれども、まあもうこんな感じになってます。はい、ということで、今これ、軽く折りたたんだ状態で、もちろんちゃんと完全に畳めますけれども、注目してほしいのはここなんですが、ほとんど境目気になりません。若干、折り目っぽい、なんていうのかな、光が反射した時にカクッとなりますけれども、ほぼほぼ気にならないと思います。でも、この状態で見ると、もうほぼ、普通のディスプレイといった感じに見えると思いますが、もちろんこの中に CPU もメモリも入ってます。で、単体で使うときにはですね、この裏のですね、この部分がこう開くんですね。はい。で、こちらがスタンドになります。で、角度固定ですが、このように単体で立つことができます。裏のちょっとこの赤いあたりとかもいいですよね。はい。で、こう立てることができます。はい。で、こう特徴がですね、もちろん折りたたみ特徴なんですが、このディスプレイがですね、4対3なんですよ。で、こちら16対9なんですが、縦が長くて 13.3 インチという数字以上に面積広いですよね。こちら14インチのシンクパッドと比べても縦はもう全然 3センチぐらい広いですかね。横はですね比べると
まあ、若干狭いんですけれどもということで、面積的には14インチのモデルとほとんど変わらないというふうに思います。はい、でこちら専用のキーボードなんですが極薄です。もう板のよという感じなんですけれども、で Bluetooth で接続する形になって、今マウスポカーソル見えるかな、藤原君見えるよね。見えます、はい、普通に使えますが、やっぱりこうやって使っちゃうとキーボード狭いですよ。タッチパッドもちっちゃいし、でこれなぜかっていうと、まあそれもそのはずなんですが、まあ、もちろんこうやって使うのもメインなんでしょうけれども、こんな形にしてここにキーボードを乗っけるとですね、あら不思議と画面がですね半分になって、ここにちゃんとタスクバーが出てきて、こういった形で使えるんですね。いわゆるミニパソコン的に使えます。すると横幅ぴったり合ったですね、このコンパクトなスタイルで使えるというのが特徴で、まあ、こうやって見るとですねキーボード全然違和感なくてデザインも素敵ですよね。はい、でこんな形で使えます。でまあ僕が打った感じではストロークも浅いですし、あんまり打ちやすいっていう印象はないんですけれども、まあ Bluetooth 接続なんで、例えば家とかで使うときには大きいキーボードを持ってきて Bluetooth でやっぱりつないで使うと、で出先ではこのキーボードを使うといった使い方が適切なのかなというふうに思います。で今これ画面を半分にした状態のちょっとディスプレイの解像度を紹介したいんですが、 1536×1000 飛んで6です、ドット1536×1006 ドットということで、まあフル HD よりはちょっと解像度低いかなという感じの、まあ約10インチぐらいですね、見た感じのいわゆる昔あったミニノート的な感じ、小型モバイルノートといった感じで普段は使えると。で広く使いたい時にはキーボードを取り外して、まあ、大画面1枚で例えばブラウザを表示してもいいと思うんですよね。これエッジを例えば表示しましょう。エッジがこれ今、上下の2画面になってますけれども、ユーティリティがあってこうやって1画面にもできます。はい、ちょっとですねヤフーでも表示しますか。はい、こんな形で全画面でも使えますし、ユーティリティを使って半分でも利用できます。はい、これ逆にすることもできます。でこちら側にはタスクが表示されているという形で、まあここは自由にですね、その日の使い、その時の使い方に応じて利用することが可能となっています。はい、でこれ専用のペンも付属していまして、このキーボードの脇にですね、まあ、ゴムがついてまして、まあこんな形でですねパッと折りたたんで持ち歩くことができると、ペン付きですね、できます。でちょっと気になる重量を測ってみましょう。はい、ということで、ではペン付きのセットで重量を測ってみましょう。 1151g、 ちょうどですね X1 カーボンと同じぐらいの重量ですね。で要するにこれも、まあ、僕使ってみて思ったんですけど、この形に魅力を感じるかどうかがまず一つですよね。カバンが小さい人でこれだったら持ちやすいのにっていう方にとっては非常に魅力的ですよね。大きい、いわゆるこういったサイズのパソコンカバンに入りづらいよっていう方にとっては非常に魅力的だと思います。はい、で手書きももちろん可能なのでちょっと試してみましょう。はい、今これスクショにですね手書きをしています。まあ、色ももちろん、これ Windows の基本機能なので、標準機能なので問題なくもちろん書けるんですが、まあ、CPU はそんなに速くないんですけれども、もう快適に書けます。ペンの反応もなかなかよく、書き味もですね、この画面とペン先の相性も良くて書き味なかなかいいです。これ手書きは非常にしやすくて、というのは Windows の場合って 2-in-1 パソコンでも回転しますから、テーブルからの高さ高くなっちゃうんですね。でもこれは X1 フォールドはですね低いので、本当に紙に近いノートに近い感覚で書けてとても快適です。手書きにはなかなかおすすめです。はい、でもちろんですね上で何かを見ながら下で書くといった使い分けも可能になっています。はい、で気になる拡張性なんですけれども、まあ開くと分かりやすいと思うんですが、こちら側にですね USB Type-C 端子が1つで、こちら側にも Type-C 端子が1つという形で、まあ、4つ角のですね2箇所に Type-C 端子がついているんですが、ちょっとこれ僕使ってみて思ったんですけど、こうやって立てるんですよね。これどうすんのよって感じしない？ここに折って使うときは全然いいんですけれども、でまあキーボード乗っけて使うときもこの Type-C 端子とこちらの Type-C 端子を使えばもちろんいいわけで、例えば充電なんかをですねこっちで充電をしながら、もちろん逆でもいいんですよ、上で例えばストレージを挿すと、まあ、こんな使い方も、まあ、見た目あんまり良くないですけどこんな使い方もできるわけですよ。逆でもいいですよもちろん。ただこれを全画面にして後ろのスタンドをこう立てます、こっちか、
スタンドを立てますと。するとですね、タイプ C 端子はここと、ここなんですよね。なんか、うーんって感じしない？ちょっと困っちゃうよね。コメントに困る感じなんですが。ということで、この場合はもう充電だけして使うっていうスタイルになるのかなというふうに思います。はい、ということで、結局この製品の魅力ってやっぱり折りたためるかどうかですよね。これ折りたたんだ瞬間に、うわ、すごって思う人は結構いるはずなので、まあそれが嬉しくて買うっていう人が実は半分ぐらいな気がします。実用性とかよりもこの折りたためる感、確かにすごい。もう僕も感激しちゃいます。で、これが一つ。これまあ折りたたみのスマホもあるんですけども、僕折りたたみのスマホって売れないと思って動画でもそういうお話したんですが、折りたたみのスマホよりは折りたたみのパソコンの方が売れると思うんですよ。っていうか、パソコンってもともと折りたたんで使いますよね。だからこれ普通に使えるんですけど、スマホって開いた状態で使ってるので、例えばメール見るときにいちいち開くってもうありえないでしょ。で、じゃあ畳んだ時にも見えるようにって折りたたみのスマホの外側に画面ついたりしてますけど、じゃあ最初から全部画面でいいじゃんって話になっちゃうんで、パソコンの方が僕は折りたたみには可能性があると思います。ただやっぱりですね、これ境目のない折りたたみ、このオーレットが値段がまだ高いので、値段が高いここまでして出す人がいるかっていうと、やっぱりこの折りたたみのびっくり感で買う人が多いかなと。で、もう一つはこのキーボードをつけたこのコンパクトさに魅力を感じてですね、例えば女性なんかが小さいカバン、まあ男性でももちろんいいんですけれども、小さいですね、なんかボディバッグみたいなのにパソコン入れて持ち歩きたいっていう人にとっては非常に魅力的なデバイスだと思ってます。で、さらに開いてキーボード外して使うとですね、まあちょっとしたですねモバイルノートよりも広く画面が使えちゃうっていうのはですね、こうやって使えちゃうっていうのはなかなかこれ仕事の能率という意味では非常にいいと思います。ただ膝の上ではこのスタイルではもちろん使いづらいというか、ほぼ使えないので、そうなった場合にはどうするかというと、やっぱりキーボードを乗っけてこう使うのかなというふうに思います。だから普段の出先での作業はこうやって使い、会社とか自宅とか、あとカフェでゆっくり作業するときは画面を開いてキーボードを外して使うという使い方ができるのかなと。で、それに魅力を感じている人にとっては、スマホの25万円とか20万円よりパソコンの32万円の方が、まあ、ちょっと現実的なのかなと。もちろん値段高いんですけど、こういうふうに思います。で、僕もかなり欲しいんですが、すいません、いろいろなものがこの冬出過ぎていて予算の都合でちょっと手が出ないので、値段が下がるのを待とうかななんて思ってます。で、そうこうしてるうちに次の世代のモデルが出てきたらいいかなと思ってますけれども、ちょっと僕が残念に思うのは、やっぱりですね、ヨガブックで培ったこのですねペーパー液晶、にですねタイピングして使えるという技術がですね、タッチタイプですね、なくて、やっぱりハードウェアキーボードついた、まあこれはこれ使いやすいんですが、やっぱり専用のですねソフトウェアキーボードの使いやすいのも表示して、まあ感触のタッチをするとか、何かそれぐらいまでこだわってほしかったななんていうふうに、ちょっと贅沢なことを思っています。お前買うのかっていう方多いと思うんですけど、僕はやっぱりちょっと値段が厳しいかなっていうことで、値下がりを期待している感じですね。ということで、チャンネル登録もよろしくお願いします。